連日の猛暑が続く中、今日も北陸などで38度予想となるなど、体温超えの危険な暑さに厳重な警戒が必要です。昨日全国で最も暑かったのは静岡浜松市で38.3度を観測しました。また東京府中市でも36.9度まで気温が上がり、都内で今年初めて猛暑日となりました。猛暑日を観測したのは今年最多の170地点でした。今日も上空には暖気が居座り、全国的に猛烈な暑さとなりそうです。予想される最高気温は山梨甲府市や新潟長岡市で38度、群馬前橋市や名古屋市で37度となっていて、体温超えの危険な暑さとなる見込みです。また熱中症警戒アラートは25都県に発表されていて、今年最多となっています。関東と東北に発表されるのは今年初めてです。連日の猛暑が続く中、今日も北陸などで38度予想となるなど、体温超えの危険な暑さに厳重な警戒が必要です。連日の猛暑が続く中、今日も北陸などで連日연일 날마다猛暑폭염 매우 심한 더위 나카 물결표 하는 가운데 물결표 인 상황에서 連日の猛暑が続く中、今日も北陸などで 연일 폭염이 이어지는 가운데 오늘도 호쿠리쿠 등에서 38度予想となるなど、体温超えの危険な暑さに厳重な警戒が必要です。予想となる 물결표로 예상되다. 体温超え 체온을 넘는 수준. 厳重な警戒 각별한 경계. 38度予想となるなど、体温超えの危険な暑さに厳重な警戒が必要です。38도가 예상되는 등 체온을 넘는 위험한 더위에 각별한 경계가 필요합니다. 連日の猛暑が続く中、今日も北陸などで38度予想となるなど、体温超えの危険な暑さに厳重な警戒が必要です。 연일 폭염이 이어지는 가운데 오늘도 호쿠리쿠 등에서 38도가 예상되는 등 체온을 넘는 위험한 더위에 각별한 경계가 필요합니다. 昨日全国で最も暑かったのは静岡浜松市で38.3度を観測しました。昨日全国で最も暑かったのは静岡浜松市で38.3度を観測しました。最も 가장 물결표 観測する 관측하다. 昨日全国で最も暑かったのは静岡浜松市で38.3度を観測しました。 어제 전국에서 가장 더웠던 곳은 시즈오카현 하마마스시로 38.3도를 관측했습니다. 昨日全国で最も暑かったのは静岡浜松市で38.3度を観測しました。 어제 전국에서 가장 더웠던 곳은 시즈오카현 하마마스시로 38.3도를 관측했습니다. また東京府中市でも36.9度まで気温が上がり、都内で今年初めて猛暑日となりました。また東京府中市でも36.9度まで気温が上がり、 물결표까지. 기온 また東京府中市でも36.9度まで気温が上がり、 또 도쿄도 후추시에서도 기온이 36.9도까지 올라 都内で今年初めて猛暑日となりました。都内 도쿄도 내 猛暑日 최고 기온이 35도 이상인 날. となる
となる 물결표이 되다. 都内で今年初めて猛暑日となりました。 도쿄도 내에서 올해 처음으로 폭염일이 되었습니다. また東京府中市でも36.9度まで気温が上がり、都内で今年初めて猛暑日となりました。 또 도쿄도 후추시에서도 기온이 36.9도까지 올라 도쿄도 내에서 올해 처음으로 폭염일이 되었습니다. 猛暑日を観測したのは今年最多の170地点でした。猛暑日を観測したのは今年最多の170地点でした。最多、最多、 가장 많음. 地点、地点、 지점. 猛暑日を観測したのは今年最多の170地点でした。 폭염일을 관측한 곳은 올해 가장 많은 170개 지점이었습니다. 猛暑日を観測したのは今年最多の170地点でした。 폭염일을 관측한 곳은 올해 가장 많은 170개 지점이었습니다. 今日も上空には暖気が居座り、全国的に猛烈な暑さとなりそうです。今日も上空には暖気が居座り、全国的に猛烈な暑さとなりそうです。暖気、暖気、 따뜻한 공기. 居座る、居座る、 한 곳에 계속 머물다. そうです、そうです。 물결표 할 것 같습니다. 今日も上空には暖気が居座り、全国的に猛烈な暑さとなりそうです。 오늘도 상공에는 따뜻한 공기가 머물러 전국적으로 맹렬한 더위가 될 전망입니다. 今日も上空には暖気が居座り、全国的に猛烈な暑さとなりそうです。 오늘도 상공에는 따뜻한 공기가 머물러 전국적으로 맹렬한 더위가 될 전망입니다. 予想される最高気温は山梨甲府市や新潟長岡市で38度、群馬前橋市や名古屋市で37度となっていて、体温超えの危険な暑さとなる見込みです。予想される最高気温は山梨甲府市や新潟長岡市で38度、予想される、予想される、 예상되다. 수동 표현. 最高気温、最高気温。 최고 기온. 予想される最高気温は山梨、甲府市や新潟、長岡市で38度。 예상 최고 기온은 야마나시현 고후시와 니가타현 나가오카시에서 38도, 群馬前橋市や名古屋市で37度となっていて、体温超えの危険な暑さとなる見込みです。となっている、となっている。 물결표로 되어 있다. 見込みです。見込みです。 물결표할 전망입니다. 群馬、前橋市や愛知、名古屋市で37度となっていて、体温超えの危険な暑さとなる見込みです。 군마현 마에바시시와 아이치현 나고야시에서 37도로 체온을 넘는 위험한 더위가 될 전망입니다. 予想される最高気温は山梨甲府市や新潟長岡市で38度、群馬前橋市や名古屋市で37度となっていて、体温超えの危険な暑さとなる見込みです。 예상 최고 기온은 야마나시현 고우시와 니가타현 나가오카시에서 38도, 군마현 마에바시시와 아이치현 나고야시에서 37도로 체온을 넘는 위험한 더위가 될 전망입니다. また熱中症警戒アラートは25都県に発表されていて、今年最多となっています。また熱中症警戒アラートは25都県に発表されていて、今年最多となっています。熱中症警戒アラート、熱中症警戒アラート、 온열질환 경계경보. 発表される、発表される。 발표되다. 수동 표현. 都県、都県。 도와 현. また、熱中症警戒アラートは
25都県に発表されていて、今年最多となっています。 또 온열질환 경계 경보는 25개 도도부연에 발표되어 올해 가장 많습니다. また、熱中症警戒アラートは25都県に発表されていて、今年最多となっています。 또 온열질환 경계 경보는 25개 도도부연에 발표되어 올해 가장 많습니다. 関東と東北に発表されるのは今年初めてです。関東と東北に発表されるのは今年初めてです。関東、関東、 간토지방, 東北、東北、 도쿠지방, 今年初めて、今年初めて、 올해 처음으로 関東と東北に発表されるのは今年初めてです。 간토와 도호쿠에 발표되는 것은 올해 처음입니다. 関東と東北に発表されるのは今年初めてです。 간토와 도호쿠에 발표되는 것은 올해 처음입니다. 連日の猛暑が続く中、今日も北陸などで38度予想となるなど、体温超えの危険な暑さに厳重な警戒が必要です。昨日全国で最も暑かったのは静岡浜松市で 38.3 度を観測しました。また東京府中市でも 36.9 度まで気温が上がり、都内で今年初めて猛暑日となりました。猛暑日を観測したのは今年最多の170地点でした。今日も上空には暖気が居座り、全国的に猛烈な暑さとなりそうです。予想される最高気温は山梨甲府市や新潟長岡市で38度、群馬前橋市や名古屋市で37度となっていて、体温超えの危険な暑さとなる見込みです。また熱中症警戒アラートは25都県に発表されていて、今年最多となっています。関東と東北に発表されるのは今年初めてです。